あの俺こう鎖骨のところにこうワンダーボーイっていうタトゥー入れようと思ってる。いや俺のタトゥーと被るだろ。僕もびっくりしてるんですけれども、俺コズミックガールなんだよ。そんなことよりね、なんだよ、あの猫舌って言葉あるでしょ。あれって別に猫以外の動物もみんな猫舌なわけじゃん。ああ、まあ確かに人間以外の動物は熱いもん食わないもんな。そうでしょ、うん、だからもう猫舌って言葉使うときは別に猫に縛らずに、うん、みんなおのおの好きな動物を当てはめてこうなんか言えばいいと思うんだよ。ああ確かにそっちの方が選択肢が広がって楽しいかもな。そうそう、例えばだけどこう、あ、アフリカゾウジタなんだとか。長いな。アフリカゾウジタなんだねみたいな。ゾウジタでいいだろ。インドクジャクジタなんだ。長いんだよ。知らなかった、インドクジャクジタなの。そう、長くなっちゃうから国名とか省けよ。でもそれくらいなんかこうその時の気分で好きな動物で行っちゃっていいと思う。まあなんか自由度が上がって楽しいな。ちょっと一回やってみようか、二人で。やってみるって何か。やってみよう一回。何、はい、今日は具志堅のために熱々のたこ焼きを用意しました。やったー。たこ焼き好き。好き。はい、じゃあもうふーふーして、はい、ふーふーふー、はい、ふーふー、はい、ちょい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 、あ、ごめんごめんごめん、熱かった、ごめんごめんごめん、そんな、そっか、ごめんごめん、そっか、チンパンジージタなんだ、俺知らなかったからそれ、ごめんね、チンパンジージタの知らなかったから、ごめんごめん、あ、そんなチンパンジージタなんだ。これもうただの悪口だろ。俺がチンパンジーっぽいからチンパンジー選択しただろ。そうだ、それじゃダメなんだよ。見た目がチンパンジーっぽいやつにチンパンジージタだねって言ったらそれも悪口になっちゃうからダメなんだよ。あまりにもチンパンジーだったから、お前を試すためにチンパンジーに寄せたけどまんまと引っかかったな。確かに悪口になっちゃうのは違うな。そうだ、うん、その人の見た目とはかけ離れた動物で言わなきゃダメなんだよ。あ、ちゃんとチンパンジー以外です言うよ。じゃあその辺しっかりやれよお前。はい、今日は具志堅のために熱々のたこ焼きを買ってきました。やったー。たこ焼き好き。大好き。はい、ふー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 、はい、ちょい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 、あー、ごめんごめんごめん、チーター舌なんだ、俺知らなかったから、ごめんごめん、チーター舌だ、ごめんね、具志堅ね、チーター舌なの、そこ知らなくて。チーターってほぼ猫だから猫舌でいいだろ。チーターってあれもうでかい猫なんだよ。チーターはチーターだろ。チーターはもうでかい猫。じゃあ黒ヒョウとかは。あれもでっかい黒猫だから猫舌。ライオンとかも。あれもここにファーがついてる猫だから猫舌。トラは、じゃあトラ。あれも凶暴な猫だから猫舌。ピューマとかは、じゃあピューマ。猫科の動物は全部猫舌。猫科の動物はもう全部猫舌に含まれるんだよ。分かった分かった、じゃあもう覚えて帰れよ。猫舌とチンパンジー以外のやつ、猫科とチンパンジー以外のやつね。じゃあそんな難しいことじゃないぞ。はい、今日は熱々のたこ焼きを買ってきました。っていうか熱々のたこ焼きは誰だって熱いだろ。熱々のたこ焼きは猫舌とか関係なくみんな熱いんだよ。あれちっちゃい太陽だと思え。じゃあもう何が食いたいんだよ。ラーメンだろ。ラーメン先言えよそれ。猫舌と測るにはラーメンが一番いいんだよ。はい、じゃあ熱々のラーメンを買ってきました。はい、じゃあもうふーして、はい、ふー、自分のペースで食わせろよ。さっきから全部お前に食わされて気持ち悪いんだよ。俺両腕骨折してんのか。じゃあそうしようか、両腕骨折してて入院してるから俺がお見舞いに熱々のラーメンを持ってきたっていう設定にしよう。じゃあおかゆでいいだろ。病人にラーメン持ってくんな。じゃあ両腕骨折して入院してるから俺が熱々のおかゆを持ってきたっていう設定にしよう。そもそもそんな悲しい設定嫌なんだよ。もう俺が自分でおかゆ食うからお前黙って見てろ。早く食えよ。じゃあ、あー、こんなところに熱々のおかゆだ。お前がいただきます。もうこれがチンパンジーっぽいんだよお前。そっから、あ、もういやさ、熱がりすぎだよ。だって具志堅だ、フーフーしてたじゃん。もうカバジタだね。カバジタ、カバジタだよ具志堅。それはそれはカバジタだよ絶対。カバはなんか嫌なんだよ。カバいいだろ別に。カバはなんか嫌。猫
カでもないし、チンパンジーでもないんだ。カバはなんか嫌。カバ俺好きなんだよ、カバ。いいだろ。カバはなんか嫌。イノシシもなんか嫌。好きな動物言わせろよ、別に。イノシシなんか絶対嫌。ガワニチタ。怖い動物ばっか言ってくんな。さっきから立て続けに怖い動物言ってきやがって。可愛い動物言えよ。可愛い動物。かわいい動物。そういうことか、かわいい動物ね。かわいい動物、略してかわいい動物。かわいい動物で言って。じゃあ具志堅あれだね、あのミーアキャット舌だね。いや、ミーアキャットもキャットって入ってるから猫舌。もういいよ、よいしょ。